今日は定や公式の証明問題について学びましょう。OK。今回は数列べクトル編になります。なんか出てくる問題の予想がつくな。てかなんとか定理って名前のものなくない？全部なんたらこうしきって割れてる気がする。ギリギリタイトルさ First。かなり典型的な公式問題。まあ数列で一番最初に習う公式だし、そういう式こそ知っておけてか。が薄になったつもりで計算すると楽かも。まだまだ続きます。続いてこちらを証明してみましょう。誘導とし等比数列の方か。この導き方も知っておきたいところ。を計算するふりして。こうするやつ。この技巧がたまらない。ちなみにそれかっこ2です。これ証明する必要ある？そもそも機能法にする必要ある？展開すればいいじゃん。無限を扱う時のようなデリケートさ。Next。出たわね。これもが薄になりきって計算すればよさそう。こちらも基本的な証明。いや問題はそこじゃないんだ。What？このタイプがいるってことは絶対こいつらが出てくるんだよ。おっしゃる通り、九州大学でもこのような問題が出ていますね。二乗はバージョンね。なんか、いろいろな事前知識をあれこれするあれね。点から何かを下ろすタイプの証明。もはや枕言葉になってること式。じゃあ三乗和の公式のは東大とかで出てくるのかな。12年後に9大で出ますね。受験のインフレを感じるな。予備校の対策ってやつか。いよいよ N 乗を求めさせられるか。公式ありますね。Piero。Next。続いてはベクトル周りの公式です。こちらの面積公式を示しましょう。こういうのは円周がものを言うのよ。見える。形が見える。サイの1引くコサイン2乗に書き換えるんだよな。ちなへろの公式もこれでいける。このタイプは覚えておきたいですね。Next。あれもだいぶにちょっと違和感あったけど。重心のことだよなこれ。要は重心の性質を証明せよと。なんやかんやベクトルで表せばなんとかなりそうな気はする。この問題はベクトルっぽいのでベクトルの枠に置いてますが、証明する方法はいくつもありますね。そういえば、チェバとミネラル数で出す方法とか、座標に置く方法とか、中点連結定理を使う方法とか、技のデパートすぎるな。Next。技のデパートといえば最後にこちらですね。点と直線の距離。もう何でもありすぎるやつ。文字が多すぎて覚えるのがきつかった記憶。大阪大学で出ていることからもわかる通り。計算量はなかなかのものですね。やり方によっては結構えぐい計算。効率が求められるわけか。みんなはどの方法が好み？がベクトルを計算するかな。全部やりたくない。私には当たり前の式に見えますがね。